2018年9月21日にマリアナ諸島近海で発生した平成30年台風24号サーミーは沖縄南を北西に進んで28日から30日にかけて非常に強い勢力で沖縄に接近。北東に向きを変えて当日20時頃に和歌山県田辺市付近に非常に強い勢力の950ヘクトパスカルで上陸し、1991年以降は4回目だという。台風は上陸後も勢力を維持したので東日本にも被害が現れ、東京都の八王子市は最大瞬間風速秒速 45.6 メートルだった。そして東日本から北日本へ縦断し、10月1日12時に北海道の東海上で温帯低気圧と化して消滅した28日から1日までの総雨量は九州東海にて 400mm を超えており、9月の平年値を超えた箇所も多々見られた。また強風についても同様に観測史上1位の地域が存在した。全国では死者4人、負傷231人、全壊62棟、半壊404棟、一部損壊9941棟、床上浸水326棟、床下浸水1837棟で、比重化被害は2007棟だった。農林水産被害では、農業分野は農作物が333.6億円と、農地や施設の115.6億円を合わせた449.2億円、林野分野は150.2億円、水産分野は65億円の合計664.3億円の被害総額だった。道路では県道や市道などで128区間が通行止めとなり、鉄道は最大63事業者204路線が運休、海上は161事業者196航路が運休、一部運休し、航空は3日間で1578便が欠航した。河川は国管理では21河川94カ所が被害に遭い、都道府県は36河川だった。土石流は和歌山県の3県を中心に5件8件、土砂崩れは宮崎県の8県を中心に13府県にて25件も発生した。南西諸島や西日本に東日本は9メートルを超える猛烈なしけと化して、高潮の最大潮位は串本254センチメートル、福山、糸崎220センチメートル、広島210センチメートル、奄美203センチメートル、白浜196センチメートル、弘前157センチメートル、熊野148センチメートル、尾鷲145センチメートルと続いた。警報基準を広島県と三重県以外で超えており、さらにほとんどは前回の台風、低気圧の最大潮位を超えていた。電力被害も甚大であった。停電し、関西電力で延べ約225万戸が停電し、電柱等の倒壊が頻発。全面復旧に16日も費やしており、風台風に対しての脆弱さが見られた。中部は最大102万2710戸140時間で停電していた。発生から約3日で 96% が復旧していたが、延べ119万1310戸が停電していた。関東でも約5万1200戸が停電し、静岡県では東京電力の管轄である富士川以東も約4万3000戸が停電し、反対側の中部電力管轄は浜松市を中心に約43万4300戸と2000の信号機が停電した。特に信号機の停電に伴い87件の交通事故が発生したとされている。中部電力によると、県内にて過去最大の停電数であり、静岡県では送電線の6割が損傷。復旧は早くても4日を要するという。元から風の強い台風が東海に近づくにつれ大きくなったのが原因であるものの、後述する塩害も重なったとされる。万が一の感電に備えて作業員が目視で1本ずつ点検して損傷を確認していたのも長期化の要因だった。これを除いても道路が寸断されて作業員が近づけず、他県から応援が遅れたことも一因だった。
数日後にも、県の沿岸部では、停電が発生しており、約27,700戸が被害に遭ったという、全面復旧する見通しであるものの、浜松市、掛川市、磐田市では7000戸近くで電気が滞っていた。日本では、長期不通の区間も発生しており、市では、山陽線狩石網松間で線路に土砂が流入し、運転を見合わせ、代行バスを用意した。それに関連して、山陽本線を通る JR 貨物は岩国新南陽間で運転を見合わせ2日からは広島貨物ターミナル北九州福岡貨物ターミナルで3日には広島新南陽で代行輸送が行われた。そんな九州でも豊肥本線大分大学前中盤電間で土砂流入や盛り土崩れで復旧に時間を要するという九州以外の西日本では記録が高い順に、総雨量は鳥形山 460.0mm、常樹社 455.0mm、本川 406.0mm で、最大風速は、室戸岬秒速 39.2m、南紀白浜秒速 28.6m、川の生田秒速 27.7m で以下の記録も総雨量は 300mm を超えて、最大風速は20台であった。沖縄県では27時間にわたって暴風域に入っており、南西諸島は長時間の台風の影響にさらされた。期間雨量が久米島 219mm、那覇 200.5mm、名護 190.0mm で、最大風速は那覇秒速 34.0m、久米島秒速 25.8m、名護秒速 25.3m だった。波高は太平洋側の沿岸で高く、最大11メートルにも及んだ。那覇市を中心に、死傷52人で、一部損壊35カ所、床上浸水1棟、床下浸水は2カ所だった。最大25万690戸が停電し、農作物被害は、総じて約10億4526万円で、交通被害は、太平洋側で道路被害が見られ、海上、航空にて、県内発着の593便が欠航した。鹿児島県では、最大瞬間風速は、与論町秒速 56.6m と、中之島秒速 54.6m で、その他にも種子島秒速 47.4m、枕崎秒速 36.9m、鹿児島秒速 34.6m であった。屋久島町は3時間解析雨量が約 240mm で家屋を水害が襲った。負傷22人、全壊47棟、半壊284棟、一部損壊3913棟、床上浸水36棟、床下浸水129棟で、土砂崩れ5件も発生していた。宮崎県では、宮崎市高岡町にて、用水路に流された1人が死亡し、12人が負傷。全壊3棟と、半壊10棟と一部損壊159棟、床上浸水149棟、床下浸水318棟で非住家は92棟だった。宮崎市は、高岡町にて家電川や江川が溢れて冠水、自動車教習所の12台が浸かり、平成17年台風14号以来と言われた。大分県では1人が負傷し、津久見市と由布市の床上浸水6棟で非住家被害は5棟だった。道路は国道10カ所と県道32カ所の42カ所が通行規制され、大木市上浦では高さ約2メートル、幅約5メートルの民家の石垣が崩落し、大分市中半田は高さ約2メートル、幅約20メートル、奥行き約8メートルの土砂が JR 線路下に流出した。広島県では総雨量が田吹 202.0mm、内黒山 197.5mm、横川 196.0mm で最大風速は中久秒速 14.8m、本郷秒速 12.1m、呉秒速 10.8m だった。呉市で一部損壊1棟であり、県道は36路線41区間で、通行止めとなり JR は6路線で運転見合わせ。航空は国内外で37便が欠航した。
高速バスやフェリーも同様で、尾道市と福山市で300戸前後が停電した。鳥取県では総雨量は、六谷 389.5mm、大山 332.0mm、関金 301.5mm で、最大風速は、小山秒速 20.3m、鳥取秒速 14.8m、倉吉秒速 13.6m だった。人的被害は、死者1人と、負傷3人、一部損壊3棟、床上浸水15棟、床下浸水136棟に上った。琴浦町は死傷者2人で、床下浸水18件と、冠水36件だった。農業では545件7億6900万円で、公共施設は45件1億7900万円、上下水道は5件120万円であり、その他も含めると632件9億7020万円だった。その後、12億2400万6000円の予算が組まれることとなった。香川県では総雨量が1000則 258mm、与田山 232mm、大内 224mm といずれも東かがわ市であった。負傷者は1人で、高松市、宮脇町にて床上浸水3棟、床下浸水12棟の被害をもたらした。公共施設では、道路7カ所の2億115万円を筆頭に、県では約2億2595万円で、市道、町道も含めると18カ所、約2億5195万円に上った。農林水産物では2398万円の被害だった。大阪府では東大阪市と泉市で負傷3人だった。京都府では総雨量は宮津 246.5mm、福知山 232.0mm、三和 223.0mm、最大風速は橋人秒速 19.6m、舞鶴秒速 18.6m、園部秒速 14.9m だった。京都市で死者1人、負傷2人と、全壊2棟、半壊6棟、床上浸水7棟、床下浸水157棟の被害だった。本災害による被害額が9億8250万3000円で、内訳として農業関連が4億1587万7000円で、林業関連が5億6592万6000円で、水産関連が70万円だった。奈良県では、東吉野村で床下浸水1棟で、宇陀市では空き家1棟が全壊した。三重県では、市にて1人が負傷し、重火非重火を合わせて40件が罹災し、道路は44路線が被害に遭い、鉄道や航空も一部運休、欠航。最大約8400戸が停電した。愛知県では1日の最大風速の豊橋にて、秒速 27.1m が2005年以降の統計1位を記録し、1日の瞬間風速についても、豊田秒速 27.7m、岡崎秒速 33.5m は、それぞれ2008年からの統計1位となった。負傷者は16人で、東栄町の一部損壊1棟、道路被害は、設楽町を筆頭に8カ所で、最大27万450戸が停電し、鉄道は4社が運休し、中部国際空港では3日にわたって、計223便が欠航し、同空港連絡線は3往復が立ち消えた。豊橋市では、市内の7割である11万7600戸が停電し、復旧まで最長で70時間かかっていた。応急給水は延べ169世帯で、備蓄食料の配布は延べ450世帯に及んだ。岐阜県では総雨量は、関ヶ原 230.5mm、見頃 209.0mm、長崎 195.0mm、最大風速は、岐阜秒速 16.8m、揖斐川、関ヶ原秒速 12.6m、恵那秒速 11.0m だった。停電約600戸と、鉄道は10路線が運休し道路は30カ所が規制された。長野県では総雨量は、浪江 175.5mm、宮田高原 147.0mm、南信濃 138.0mm で、
最大風速は、延山秒速 28.7 メートル、諏訪秒速 12.3 メートル、松本今井秒速 12.1 メートルだった。一部損壊2棟と、浸水9棟、床下浸水11棟を、茅野市と塩尻市で記録した。道路は10路線11区間が途絶し、最大約18,620戸が停電し、天竜村では、坂部と岡部の計15世帯19人が孤立した。1日朝に、富士見町のきっかけ沢にて、土石流が発生し、下のゴルフコースを縦断し、県道484号線にも流出した。さらに県道を越えた腰水で下流の母沢川も氾濫し一軒の床下浸水をもたらした。道路は一時通行止めとなったものの翌日には復旧した。応急策として渓流を塞ぐ堆積土砂等を除き、それを右岸の決壊箇所に簡易な護岸工に利用した。また、氾濫箇所の下流でも安居を塞ぐ流木を取り除いた。これらを来たる平成30年台風25号に備えて10月3日から5日までの3日間で実施した上に護岸を強化するために防水シートを併設した大型土のうに巨石の破壊などきっかけ沢の緊急工事を10月11日から12月18日の約2ヶ月にわたって行い、その他議員らにも説明も言った。結果として、令和元年5月21日の大雨や令和元年台風19号の際にも、相当な豪雨にもかかわらず河川の氾濫は見られなかったという。山梨県では総雨量は山中 285.5mm、南部 273.0mm、小関 219.0mm で、最大風速は川口湖秒速 17.6m、甲府秒速 16.5m、桐石秒速 13.5m だった。心肺停止1人と負傷3人、富士吉田市など床上浸水2件、床下浸水2件で、国道と県道は49路線が規制され、国道52号は一部通行止めとなり、JR 身延線と富士急行は運転を上下の見合わせ、23市町村最大43,800件が停電した。静岡県では総雨量が、以下は 315.5mm、梅が島 311.0mm、川根本町 292.5mm、最大風速は、静岡空港秒速 27.7m、岩田秒速 23.7m、御殿場秒速 19.4m だった。負傷26人、全壊1棟、半壊9棟、一部損2664棟だった。静岡市は倒木によって水道施設にも被害があった。その結果、17カ所2450戸で断水した。そして36カ所に36代75人が10月1日から5日にわたって動員された。神奈川県では総雨量を丹沢湖 218.5mm、箱根 218.0mm、相模湖 189.0mm にて観測し、最大風速は富士道秒速 25.5m と三浦秒速 20.9m で観測した。負傷13人と横浜市を中心とする半壊1棟と一部損壊60棟だった。その他 66cm の高潮も見られた。東京都では総雨量を小沢 199.0mm、小河内 187.0mm、豊島 122.0mm、最大風速は三宅坪田秒速 33.3m、江戸川臨海秒速 20.9m、八王子、羽田秒速 26.3m で観測した。荒川区での負傷1人、中野区の半壊1棟、江東区を中心に一部損壊78棟だった。公共移設、四十川24棟で道路12カ所、三宅島26回線が断線した。埼玉県では総雨量は浦山 128.5mm、土岐川 120.5mm、寄居 115.5mm、最大風速は所沢秒速 16.4m、熊谷秒速 15.9m、埼玉秒速 14.2m だった。負傷は15人で、半壊3棟、一部損壊181棟、床上浸水1棟、
県道39本が規制され、9路線で運転見合わせ、一部運休し、19,100戸が停電した。他県では、習志野市にて倒木が11カ所見られ、一部損壊16件と、最大約14,000戸が停電し、農業の被害額は約2,000万円だった。群馬県では総雨量は春名山 113.5mm、草津 110.0mm、水上 104.5mm、最大風速は、伊勢崎秒速 13.5m、館林秒速 12.9m、沼田秒速 12.2m だった。重火被害は6件で、東部では倒木被害も見られた。道路は5カ所で通行止め。鉄道は JR 高崎線、JR 両毛線で遅延、運休し、沼田市、渋川市、長野原町で約9,600件が停電した。島県では会津、浜通りにて軽傷1人、半壊12棟、一部損壊3棟で河川6カ所の被害で1億6,460万円の被害総額だった。青森県では大雨となり、24時間の最大雨量は、鍋森山 126mm、大石 107mm、深山滝 103mm などを観測した。宮城県では総雨量を、熊野湯 94.0mm、泉ヶ滝 72.0mm、静川 68.0mm にて観測し、最大風速は、渡り秒速 23.6m、仙台秒速 23.0m、名取秒速 22.3m だった。ふるさと納税でも募金が行われ、ふるさとチョイス災害支援にて、平成30年台風25号とともに、鳥取県、鹿児島県で11市町が支援を受け付け、最高額は、鹿児島県機械町の430万円、天城町の341万7312円が、ついだ。京都府府全体で 24.2 号の他に、平成30年台風21号と西日本豪雨と合わせて563万9111円が寄付された。日本損害保険協会の取りまとめでは、35万4656件1873億4790万2000円を支払った。そのうち、最多の受付数である火災保険では33万7913件で、支払われたのは31万8106件1753億4721万6000円であった。受付件数は37万9697件だった。2018年12月14日に内閣府は鹿児島県大島郡徳之島町、天城町、伊仙町、与論町の4市町に被災者生活再建支援法を適用した。本災害による被害総額は約580億円で、同月中に発生した台風21号より100億円以上も多く、先月に発生した西日本豪雨に次いで被害が大きかった。本台風以降に日本は台風25号、台風28号が接近するものの上陸することはなく、翌年5月には年号が令和と改められた。こうして平成30年台風24号は平成で最後に日本に上陸した台風となった。